はい、皆さんこんにちは、ひーくんです。日本プロ麻雀連盟投票選抜戦2022、20周年を象徴するプロ雀士は誰だということで、今開催しておりますね。もう激アツのイベントでございます。7月28日から9月25日の、長い長い選抜戦でございますが、もうすでに3週間が経とうとしております。そして明日からなんと封建レベルがね、次レベル3になるということで、また、票数がね、獲得数が増えていくわけですが、そしてさらに8月17日、朝7時より、プロ雀士エンブレムを集めて投票権を獲得ということで、また今年もやってきましたね。はい、プロ雀士エンブレムを集めてコンプリートするとさらにみたいな感じでしょうね。SSS サポーター以上限定の遊びです。200枚以上投票した方のみ、参加できる遊びになっております。ということで、明日7時から9月25日まで、最終日までですね、ずっとやるよと、去年僕が悔しんだやつですね。はい、去年もね、僕の配信見たりしてる人は知ってると思いますけど、あと1枚だけ集まりませんでした。はい、今年はコンプリートできたらなと思っております。で、まあ、遊び方もう一回さっき言ったんですけど、エンブレム収集は、いずれかのプロ雀士誰でもいいので SSS サポーター以上になると解禁されるようなので、ぜひこの機会に200枚誰かに投票してみてくださいということですね。で、対局で1位になると対戦相手の卓上に表示されているプロ雀士のエンブレムをゲットできるよということになっています。例えば僕と対戦するとですね、だいたい白金咲プロに設定していると思います。で、僕に勝つと、白金咲プロのエンブレムがもらえるよと、まあ、そういう感じになってます。で、そしてプロ雀士のね、10種類20種類ってなってますけど、まあ10人分20人分というイメージでしょうね。獲得数が、10枚20枚30枚40枚50枚60枚ラスト全部コンプリすると100枚もらえるよとなっております。そして大事なのはここですね。対象モードはオンライン対戦モードとなりますとなってるんで、コンピューター戦などはダメですよとなっております。はい、ということでエンブレムをね、獲得するとってなってるんで、またまた熱い熱いイベントが始まります。で、エンブレムがね、銅銀金となっていくみたいなんで、これが、あ、そうですね、金エンブレムの所持数が変化していくだけでしたね。特にこれによって枚数が増えるとかはなかったかなと。いや、嘘でした、すいません。ゲット数4回目以降は対局で1位になるごとに投票権のかけらに変換されますよと、なんかありましたね。なんか3枚3つ分ぐらい集めると投票権になったんじゃなかったかななんて思っております。なんで同じプロ、まあ今で言うと1位、まあ、佐々木久人プロと、伊達プロのエンブレムが多くなっていくんじゃないかなと。まあ、人気投票がね、上の方のプロ雀士が、まあ、設定してる方が多いのかなと思います。なんで、まあ、ちょっと言い方がね、よろしくないかの、かと思いますけど、下の方の順位の方々のエンブレムがなかなか見当たらないよなんていうのも、まあ、実際あるんじゃないかなと思います。なかなか設定されてないプロとかですと、ゲットしにくい。確かオンライン上でプロコンピューターとして出てくる方でもよかったと思うんで、まあ、出てきた時は積極的に狙ってみるのもいいのかなと思っております。はい、ということで、明日のね、まあ、本日ですか、今日動画あげるんで、すいません、今日のね話になるんですけど、8月17日7時よりイベント開始ということでね、まあ、これ見てくれた人はね、もう知ってるわっていう人もいるかもしれないですけど、また改めて告知してみようかななんて思います。そして、まあ、獲得数、票数もね、だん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 増えてくるんで、少し皆さん余裕ができてくるのではないかなと。ちょっとね、余裕なんてないわっていうね、僕もまあもちろんそうなんですけど、まあ誰でもやっぱ推しプロっていうのはいるとは思うんですけど、今回ちょっとね、今回のこのイベントと別で一個お話ししたいなっていうことがあって、今回動画を撮っております。ちょっとよかったら聞いてってください。まあ、とですね、僕がまあ
所属してる店舗、まあ、知ってる方もいると思うんですけど、レジャーランド内田橋店、まあ、レジャランに登録して、まあ、通称ダバシダバシって言ってるね、総本部取ったりしてる店舗なんですけど、土田さんのツイッターを見ていて、ちょっとページ変えますね、すいません。右の方にね、ツイートの文があるんですけど、まあ、僕はいいね、リツイートしてるんですけど、ツイッター見てる方は、もうもしかしたら知ってるかもしれないですけど、まあ、ツイッターもやってないよっていう方もいるかなと思いまして、YouTube の動画にもしてみようかなと思いました。土田さんの許可は、いただいたので、ちょっとお話ししております。で、やっぱ僕も、推しプロってやっぱり言いまして、まあ、もう皆さんご存知の通り、白金咲プロを一番に推しているわけですけども、今回ね、ちょっと土田さんのツイート見て、まあ、去年もね、実際そうだったんですけど、僕は、ちょっと読まさせていただきます。土田さんね、ツイートで、もしよければ時間ある時にね、読んでいただけたら嬉しいなという、そして拡散もしていただけたらなみたいな文が書いてあって、どれどれと、どれどれってちょっと偉そうですけど、気になって見てました。で、選抜戦についてのお願いですと、いろんな思いがあると思いますが、自分にできることはやりたいと思ったのでということ、まあ、僕と一緒のような感じですね。僕もやっぱり白金プロに入れてほしいという気持ちも強いんで、YouTube で動画にしたり、ライブ配信でね、喋ったりして、実際入れてくれてる方もいて嬉しいなっていうのもあります。まあ、そういう行動ですね。僕はやっぱ熱い行動とか好きなんで、ちょっと見逃せないなと思って、読んでました。で、見ていってくださいということでね。土田さんが4つの画像を載せてまして、ちょっと今表示してる。これ1枚目なんですけど、まあ、ちょっと長くなっちゃいますけど、読ませていただきます。毎年、投票選抜戦は麻雀ファイトクラブの、一大イベントになってます。まあ、もう本当そうですよね。もう2、3ヶ月。長い長い、戦いが始まっております。そして、土田さんがですね、教える吉田正プロを推しています。土田さんは。で、知ってる人もね、たくさんいると思いますけど、ユーザー以上の俳人。そうなんですよね。吉田プロってもうかなりの俳人。皆さんも実際ゲームセンターであったり、コナステであったり売ってると、多分プロ雀士参加、参戦者画面ですか、右下の。見ると吉田正プロってすごい入ってるイメージありませんか。ということで、今回ね、ユーザー以上の俳人で、まあ、実際土田さんはお会いしてるようで、お話しした時に、吉田プロは麻雀ファイトクラブに出るのが夢だったと、おっしゃってたようです。で、ユーザーの方に保険を配るために、どんなに、自分のね、対局試合や運営とかで遅くなってもプレイをして、ユーザーに保険を、配るために長時間プレイしてくれてる方ですよと。で、1回1回のね、マッチングを、ユーザーとのマッチングをノートに書いたり、マッチングのことを聞かれた時に、しっかり答えれるようにと、吉田プロが参戦した時からずっと続けてるみたいで、まあ、僕も去年50票だったかな。ちょっともう本当に50票で申し訳ないなっていう部分はあったんですけど、入れさせていただいて、まあ、かなり保険もいただいて、実際に、ね、マッチングはまだしたことないんですけど、まあ、そういう時の、マッチングした時のメモをかなり取ってるみたいで。で、実際この後でもお話出るんですけど、全国かなり飛び回って、いろんなゲームセンターにお邪魔して、足運んで、吉田プロって打ってるみたいで、で、実際対局しましたよ、みたいな、そういうお話をした時に、あ、この時のこの対局ですね、みたいなお話ができるようです。はい。で、今回ね、この後ですね、もう本当にすいません。新全国制覇の旅ってことでね、いろんなゲームセンター回ってます。ツイッター見てることは、方々はね、わかると思うんですけど、吉田プロのツイッターもね、この後、概要欄に載せておきますので、ツイッターのアプリとかやってない方もぜひ、ウェブ版からでもツイッター見れると思うんで、ぜひ概要欄、僕の動画の概要欄見ていただいて、吉田プロの、ツイッター飛んでもらって、いろいろ見てみてください。旅のね、日記のようなものも書いてあると思いますんで、ぜひ見てみてください。で、そしてですね、また話をそれちゃいましたけども、そんな吉田プロは、前回の選抜で12位まで順位を上げましたと。そしてすごく嬉しそうな姿が印象的でしたと。はい。で、今年始まった
時ですね、3週間前、投票選抜戦2022始まるよという時は、1位、男性プロ1位だった。でもだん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 と、抜かれてきてしまいましたと。で、今現在14位になっちゃったよと。で、もちろんね、辻田さんも書いてくださっております。皆さん、応援したいプロがいるのはわかりますと。筆頭ね、全国1位、このプロの1位、取ったろっていう人もいると思います。でね、土屋さんもね、票を貯めるのがどんなに大変か、やっぱり一ユーザーとして分かってると、選抜のためにみんなね、頑張ってるし、プロの方もたくさん頑張ってる人もいます。もちろん吉田プロだけじゃない、ね。他のプロもね、すごい頑張ってるよっていう、分かってくれております。はい、で、2枚目いきましょう。ですけど、こんなに頑張っている吉田プロ、土屋さんからしたらね、やっぱり、推しプロである吉田プロ、そしてすごい頑張って、そして全国を飛び回って、ユーザーと触れ合って、この投票選抜戦に対する思い、熱い思い、やっぱ知ってますと。でも吉田プロのね、順位がどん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 今下がっていく姿がね、見るのが、土屋さん自身やっぱり辛いと。やっぱり一番推してるプロなんで、そういうね、姿を見るのはやっぱ辛いですよね。まあ僕も同じです。白金プロの順位がやっぱちょっと下がってるなとか、ちょっと離されちゃったなっていうと、やっぱり、んっていうね、悔しい思いもあるし、なんとか仕上げたいっていうのもあるんで、まあ動画のね、ライブで先ほど見ましたが話してますが、ちょっと入れてほしいな、みたいな。まあやっぱりね、各ユーザーやっぱりいろんな思いはあります。で、なんとかね、できないのかなと。今ね、この僕が画像に出してるメモを書いているようです。もうそんな熱い思いを書こうと思ったみたいですね、土屋さんは。で、自分自身も稼働をもっとして、もっとして、投票していこうと。今年も吉田プロをどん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 入れていきたいっていうね、気持ちはありますけど、それだけではね、土屋さん一人ではやっぱり厳しいなと、現実がやっぱありますね。で、まあ皆さんもそうだと思います。で、今回ちょっとお願いがあると。どうかね、吉田プロにたくさん投票してくれる人がいれば嬉しいですけどもって。まあでも3週間経っちゃったんでね、もうやっぱりすでに推しプロ決めて入れてる方々もいると思います。でも、少しでも投票してくれる人がいたらお願いしたいなと思っていますという。推しプロを変えてくれと、そういうわけではないと。僕みたいに、やっぱり白金プロを推してますって言っても、やっぱり、あれ？同じ県の川原舞子プロもちょっと応援したいなとか、そういう感じのね、イメージでいいと思います。で、この後も書いてあるんですけど、50票だと、吉田プロが参戦してる時に、封建もらえますよと。もし自分の推しプロが参戦してなくても、吉田プロってさっきも喋ったんですけど、すっごい、毎日毎日稼働してくれるんで、あれ？吉田プロ入ってるじゃん。封建発動スタートできるってなる日も、かなり多くなると思います。はい。なんで、よかったら50票でも入れてくれないかなと。なんかその、封建目当てでもいいから、よかったら吉田プロに、というね、入れて損はないよと。そういうお話です。そして、200票、SSS ランクですね。入れていただくと、優先マッチングしますよと。まあ皆さんももうご存知だと思いますけど、優先マッチングすると、プロと当たれる権利があるんですけども、やっぱり参戦率の高い吉田プロとマッチングすると、今度は対局できると10票もらえます。対局しただけでプロと。そして、その対局で1位になれば50票もね、追加でもらえるよと。もう皆さん経験してる方もいると思いますけど、もしまだ、3週間経って、まあ毎日はやってないけど、ぼちぼち稼働してるんだけど、プロとまだ1回も当たってないなとか、いう方見えましたら、もし推しプロが決まっていても、まあ僕みたいに、僕も推しプロが白金咲プロなんだけど、吉田プロにもちょっと入れようかなっていう、もう封建狙いでもいいと思いますし、その200票まで頑張って入れて、まあ明日からその、明日というか今日か、封建レベル上がるし、エンブレムチャレンジも始まったりして、票が多くもらえるんで、200まで頑張って入れようと。するとね、吉田プロ、かなりマッチングできると思いますんで、参戦率高いんで、その、プロと対局する楽しみも増えると思いますんで、ぜひ、
入れてみてみませんかという、今回の動画のお話なんですけど、で今回からですね、そのプロとのマッチング制限がなくなったっていう、皆さんご存知でした？僕って一回動画で1日に白金崎プロと川原舞子プロ2回対局した日があると思うんですよ。え、ひーくん2回プロと戦ってね、なんて思った方もいると思うんですけど、今回なんで優先マッチングの制限がないんですよね。なんで僕も白金崎プロ川原舞子プロ入れて吉田プロ見れると、これまた3人もしかしたら狙える日もあるんじゃないかなみたいな、はい、あるんで、本当にね、入れて損はないかななんて思ってます。選抜のコツ、選抜のコツじゃないですけど、やっぱり一人のプロを応援するのも全然 OK なんですよ。もうヒットを目指す、この人もうずっとこの人しか入れない、まあその考えでも全然 OK なんですけど、やっぱり僕もそうなんですけど、いや僕はあれか、ちょっとアームがないなっていうのもあるんですけど、なかなか宝剣が発動しないな。特に4マ打ってる方だと、なかなか雷が出なくて、宝剣が発動せんな、みたいな日もあるじゃないですか。でも、ロング参戦したり、すごい参戦してくれる吉田プロに50票でも入れておくと、宝剣が発動するというきっかけもね、生まれるんで、ぜひこの機会に入れてみて、もらえないかななんて僕は思ってます。もしこの動画見て気になったら入れてみてもらえないかなと思っております。はい、なのでね、推しプロとマッチングしたいから吉田プロには入れないっていうのもあると思うんですけど、優先マッチングのね、制限がないんで、吉田プロと当たった後に自分の推しプロとも当たることは可能なので、ぜひよかったら入れてみてくださいというね。で、土田さんもおっしゃってますけど、きっと推しプロだけ応援したい、入れるのがもったいないと思う人もいると思いますけども、少しでも共感していただける方、入れてあげてもいいよっていう方がいたらお願いしたいですっていう、ね、なってますんで、はい。で、次いきます。3ページ目ですね。で、選抜でも選抜じゃなくても麻雀ファイトクラブを一生懸命プレイ、すいません噛みました、はい、プレイしている吉田プロはもっともっと応援される存在だと私は思いますと。僕も別に特になんですけど、僕自身もそうかな僕自身は、まあもちろん選抜、今この一番でかいイベントなんで、まあ基本は毎日やりたいなっていうのがあるんで毎日打ってますけど、まあ実際何にもない時期はなかなかファイトクラブにも触れない日も多くなってくるんですけども、吉田プロは関係なくマージャンファイトクラブが大好きな一員、一人もとして、いろんなゲームセンターにも行こうっていう、全国制覇もね、やってるんで、本当ね、マージャンファイトクラブを愛してくれてる人だなと僕は吉田プロは見てて思います。で、現在行われてる A1 リーグね、でも上位取ってる方ですし、フォーカス M でも首位を走っている実力もあるプロですと。なので、宝剣がかなり飛んでくると。まあこれは土田さんの実感ですけど、でも設定してる土田さんがおっしゃってるんで、よっぽどそうだと思います。なんで、吉田プロが3万分回してる時とかでも、かなりの確率で勝ってるイメージなので、設定してれば宝剣がガンガン入ってくるっていうね、そんな得点もあるよということですね。で、これはまあおまけのお話ですけど、たまにサプライズで打ってる店舗に来ることがありますと。まあ、それさっき言ってた新全国制覇のお話なんですけども、自分が打ってるゲームセンターにもしかしたら吉田プロが来るんではないかなということがあります。なのでぜひ、50票でもいいので、いや、もうよかったら200票入れてもらえたら嬉しいなというお話です。僕も実際土田さんともお会いしたことあって、もうすごくやっぱ熱い方で、ね、すごく素敵な方だなっていう印象なの で今回はこのツイッター通して見て、で僕もやっぱこういう熱い話はね好きなんで共有させてくださいということで今回動画にしてるんですけども、ぜひ皆さん入れてみませんかという今回ね、お話なんですけどね、よかったら吉田正プロに50票、いや200票入れてみませんかという
お話になっております。そしてまた話が逸れちゃいましたけど、目指すは神8にしてあげたいと思っていますけど、まずは前回の順よりも上にと思っていますと、ぜひご協力いる方がいましたら、10票いや50票200票800 1500、それでもね、それ以上でもお願いしたいですけど、まあもう3週間始まってしまった投票選抜ですので、無理にとは言わないよと、もし余裕があれば200ぐらい入れてみませんかというところになっております。推したいプロがいましたらね、土屋さんも最後書いてくれてます。ぜひそのプロをね、存分に推してください。素敵なプロはたくさんいらっしゃいます。そう、吉田プロだけではないよと。で、僕自身もやっぱり白金崎プロ今応援してて、素敵な方だなって今以前からも喋ってるんですけど、別に推しを変えろというわけではありません。よかったら吉田正プロにも入れてみませんかというお話になっております。でね、長文失礼します。皆さん選抜最後まで、ね、頑張っていきましょうっていう感じでございます。ちなみにね、土田さんの目標は 2万票らしいです。はい、今年4度目の選抜でまだ一度もクリアしていない2万票までね、みたいですけど、無理のない範囲で頑張っていきたいと思っていますということでね、ぜひね、土田さんの応援、いや吉田さんの吉田プロの、応援にもなるんで、このお二方を応援してみませんかというお誘いの動画でした。はい、なんでね、ぜひ50票封建だけでもって思えば50票マッチングまでしちゃおうと思えば200票僕は200票を目標にしております今のところ。はい、はい、そんな感じで今回ね、明日から始まるイベントが、あるよと。そして、土田さんの思い、吉田プロの思いを喋ってみました。4枚目はあの写真ですね、今現在の14位にいる吉田プロのお写真が載ってるんですけどね。なんでどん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 登っていきたいなっていう、まあ皆さんも同じだと思います。推しプロの順位が上がっていくと嬉しいなのもあるんですけど、よかったらこの動画見ていいきっかけになったなと、一人でもね、よかったら入れてもらえないかなと。でもよかったら、もし入れてくれて差し支えなければコメントに残してくださったら嬉しいなと、僕もツイッターで載せていきたいと思いますし、お名前の方は伏せて、こういう方が見えましたと、50票入れてくれてます、200票入れてくれてますと、ね、土田さん、吉田プロに届くように僕も発信していきますので、よかったら遠慮なくコメント入れてください。なんでしょうね、僕も今回目に入って入れたいなっていう思いがあったので、土田さん、そして吉田プロね、この頑張りを応援したいなっていう、まあ熱い男はやっぱ好きなんでそれでまあ今回喋ってますけどね、ぜひ、50票200票入れてみませんかという動画になっております。もうすごいね、長く喋ってしまいましたけど、今日麻雀ファイトクラブ雑談動画になっちゃいましたけどね、ライブ配信でねやろうかななんて思ったんですけど、まあ動画で残したらいいのかななんて思ってちょっと今喋っております。ちょっとねお酒も飲んでるんでベラベラと喋ってしまいましたが、相変わらず一発撮りで、ベラベラ喋ってなかなか聞き取りづらい部分もあったと思いますけど、よかったら土田さんの、ツイッターに飛んでみたり吉田さんのツイッターに飛んでみたりして見てみてください。概要欄にねバシッと載せておきますんで、ぜひよろしくお願いします。よかったら白金崎プロへもよろしくお願いします。ということで、今回の動画はこの辺で終わりたいと思います。また今日から封建レベル3になって楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。ということで皆さんお疲れ様でした。もしよかったらチャンネル登録高評価もぜひよろしくお願いします。また会いましょう。失礼します。